数学クイズ、発想が問われる面積の両問、おまけ問題付きです。では始めましょう。 AB イコール AC である二等辺三角形の面積を求めてください。では解説をします。底辺が2センチなので、点 A から BC に垂線 AD を下ろして高さを求めます。この時角 BAD イコール15度です。 BC を一辺とする正三角形 EBC を作ると、EB イコール2センチであり、角 EBC イコール60度だから、角 ABE イコール 75-60 で15度となり、三角形 ABE は二等辺三角形とわかるので、AE イコール2センチです。また、三角形 EBD は2対1対ルート3型の三角形より、 ED イコールルート3センチです。よって三角形 ABC の高さは2プラスルート3センチとなり、その面積は上のようになるので、プラスルート3平方センチメートルが正解となります。おまけ問題です。図は AB イコール6センチ、BC イコール9センチの長方形 ABCD を点 B が DC の中点 M に重なるように折り返したものです。 FC の長さを求めてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお他の動画でこの問題の解説をしていますので、概要欄の URL からご覧になってください。